どうした、リハク。集中しろ。ああ、すまん。ただいま戻りました。妓女の身請け金っていくらくらいだ。聞いてくれよ、ジョーちゃんってさ。それでパイリン姉ちゃんのことが心配になったと。妓女があと何年義労で稼ぐかという逆算に多少色をつけた金額。パイリン姉ちゃんは舞踏を得意、誰彼なしに職種を動かす、つまり色欲魔だ。私が親父に引き取られるまでやり手ババアと三姫だ。出産経験はないが母乳の出る母さんに近い存在である。あの日々を思い出すともったいないと思う。それと同じくらい母性を持った女である。十分理解した上で惚れている。多少打剣っぽいが根は真面目そうだし、何より体力は絶倫だ。見受け先としては悪くない。李博様、年に銀800ほどですか？はいはい。では1200、側近で1万は欲しいところです。1人となれば少なくとも1万は欲しいところです。李博様、服を脱いでいただけますか？パイリン姉ちゃんの好みの体くらいです。下もお願いします。力こぶを作っていただけますか？パイリン姉ちゃんは何でも食べる。これはなかなか。では次。感だけによく鍛えられた体育だ。実に一気に。では最後の一枚も脱いでください。あ、ごきげんよう天使様。美人は怒ると怖いな。やましいことはありません。じっくり見ていただけです。好みの体か調べるには実物を確認するのが一番でしょう。好みであるに一番大切な部分を確認して。それで毎日訓練を欠かさない真面目な方だと見受けられ。お前は人の体つきでどんな人間かわかるのか？私の体を見ても同じようにわかるか？は？もしかして自分の方が綺麗だと誇示したいなんて。なんという男だ。人種様の体を見たところで何の意味もありません。の姉とは合わないと思いますので。は？しかし今の自分には何もできない。名は確か人士だったか。皇帝のお手つきとも噂されているが、もしかしてあの娘話したのか？だからやたら笑いかけてくるのか。俺をコケにするのはいい。だがパイリンをバカにするのであれば話は別だ。私が肩代わりすると言ったらどうする？うちの猫はかなり警戒心が強いのだよ。それが君の相談を受け。つまり用心深い猫が懐くのならそれだけで。何かまずいことを言ったか？有望な勘と仲良くなっておきたいというのは誰もが思うことだろう。いや、そのまた半分でもいい。自分のことを買ってくれているのは正直嬉しいですし、ただここで銀を受け取るわけにはいきません。たった一人の女なのです。妻として迎えたい女を自分で稼い、それで男と言えましょうか？なるほど、それは失礼した。え、ぎょい。人種様。ああ、心配なかったな。いつ会えるかもわからない女に文を送ろう。ではなく彼女の意思を聞こう。社交辞令でもいい。それを信じて日々の糧にするのだ。自分の信じた道を突き進むだけだ。私はまだまだ現役よ。買いに来るのを待っているもの。さえすれば身請け金は銀1万も必要ない。はい。不思議だな、赤子がいるとわかるのか。またお絵描きしますか？はい。これはカラハツタケという毒キノコ。青い装備など存在しないでしょう。また皆でめでたいものですな。なせぬことなどないのでは？わかりました。いやはや実に楽しみだ。
急に呼び立ててすまない。青い装備、私は薬屋ですが。ああ、流行っていませんか。んなもの回ってたら国が滅ぶわ。もしかしてとある軍師から持ちかけられたのでは。ああ、できるか分かりませんが、やるだけやってみます。逃げているだけも腹立たしい。ありがとうございます。構わなくてよ。さあ、こちら帝の愛読書です。ありがたく頂戴するわ。神師様。ああ、来たか。装備を狂わせるんです。装備を狂わせる。日光を入れて、あそこから蒸気を小屋の中に送ります。開花の季節を間違えてくれるかもしれません。それで狂わせるか。あ、ママシャオラン、私も手伝うよ。これで最後。全部咲くかな。そうなってほしいけど。晴れた日は外に出して日光を浴びさせる。差し入れです。わー、最高だよ。大丈夫だよ。ありがとうございます。いいえ、ほい、急いでください。毒味も終わりましたので水晶球に戻ります。あまり無理しないでね。ありがとうございます。ママ、うん、ママ大変。さっき見つけたの。やっと一つ目だよ。ママを、ママを。つぼみを目で。うん、美しいな。なんと嫌味な。気がついた。起きたか。座ったままでいい。染めた？何もついていないぞ。この装備はもともとすべて白い花なのです。あとは色水の染み込んだ綿を固定すれば完成です。確かに単純だな。珍しいな。爪を染めているのか。似合いませんけどね。ま、綺麗に染めたところで、これでもまともになったんだけど。これで舞台は整った。にしてもまさか挑発が失敗に終わるとは。甘い奴に一泡吹かせるだけだ。多くの人間の顔は碁石のようにしか見えない。男は黒石、多くの者は兵卒で、軍部の仕事は簡単だ。駒に見合った配置をすればいい。難しいことではない。いつも以上に目が痛い。どうにも赤い色がちらつく。ケバケバしい赤ではない。うっすら染まった。お相手できないでしょうか。先に参照した方が勝ちです。賭けの褒美を決めませんか。うちの子になってくれるね。構いません。見受けしてもらえないでしょうか。そうきたか。ではルールをあと2つ。ミクチも飲めば猛毒になりますけど、どれに入れたかわからないようにします。試合を放棄したら負け。構わないよ。また負けた。罪です。勝ちは勝ちということでいいですね。ああ、嫌な味だ。それに熱いな。下戸なんですよこの人。生まれた時から人間の区別がつかなかった。次第に人の顔が駒に見えるようになった。そこだけが鮮やかに輝いていた。女の名はフォンシェン。ああ、人とはこういう顔をしているのか。触れたら弾けそうな、人を寄せつけない目。次はマグルマイ。次はいつ来られますか。また3ヶ月後に。わかりました。
私が勝てたら好きなものをいただきましょう。ふと悪いことが頭をよぎった。子がやりたい。家を出てしばし遊学しろ。逆らえるはずがなかった。まさか戻るのに3年もかかるとは思いもしなかった。これは身受け話が破談になった原因。もう一つの小さな指はなぜ気づけなかったのか。こんな簡単な答えにすらたどり着けなかった。前もう死んだらもういない。知ったことじゃないんだろ。その原因はポンシェの腹には夜鷹のごとく客を取り、六小館か。そうか、マオマオが。たとえ枯れたとしても形を保つことができるんですね。ポンシェン、残った娘と共にいたい。憎まれても仕方がない。にしてもあの男許せん。腹いせに何をしてやろうか。試合中3回も娘の肩に手をかけ合って。ようやくお目覚めかい。うちの議事お見受けしようってんだ。好きなのを選ばせてやるよ。やれやれの。おいや、三姫も交えていいのかい。よくしてくれたメイメイに報いてもいいのかもしれない。ラカン様。ん選ぶならちゃんと選んでくださいね。何やってんだい。枯れても美しい花、まさか。そうだな、選ばないとな。この女で頼む。金はいくらでも出そう。10万でも20万でも払ってやる。こうやろう。おお、こう来たか。君の打つ手はいつも突拍子もない。どうしてもっと早く。この議場を見受けするよ。宝泉家のような。何焦っちゃって。軍師殿のこと、お前はてっきり恨んでいるものかと思っていた。人種様、あの男は人の顔がわからないんです。それは気の毒だな。でもなぜか私と養父の顔だけはしっかりわかるみたいで、嫌いであっても恨んではいません。両面の娘になれた点だけは感謝しているんです。胎児を止めようとした時、私はあの男に助けられました。私のように証拠を集め予測を立てるのではなく、気な臭そうなことを勘で判断して、もしあの男が表立って動いていれば、今頃よみがえりの妙薬が。これは嫉妬だ。親父が手放しで褒めるほどなのに、あの男は。好きで嫌われる父親なんていないと思ってください。メイメイ姉ちゃんから氷が届いた。中には美しいヒレが入っていた。ちゃんと踊るのよ。本当はメイメイ姉ちゃんを送りたかったな。星の時を重ねら何をやっているんだ。ジン様、ん、手間をかけさせるな。花町では見受けされた議場を見送るとき、
他の美女たちが舞を舞うんです。それにしても軍師殿はどんな美女でも神様にはかないません。あの男が身受けした女はそんなに長く持つまい。女の母たる記憶はない。もう私には関係はない。神様、切っても伸びてくるのですよ。今傷口が開いてしまいました。開いたじゃないだろ。誰かに見られたらどうするんですか。こうやって運ぶのは二度目だ。神師様、ずっと言いそびれていたことがありました。どうしても言わなくてはいけない。神師様、ご応募ください。にゃーなのよ。失礼なことを抜かすな。まったく。でもまあ話をしていて気が楽だ。